3日午後2時27分ごろ、埼玉県幸手市南1丁目の踏切で、春日部市の無職男性、59が東武日光線中央林間発南栗橋行き下り急行列車、10両編成にはねられた。男性は病院に搬送されたものの、死亡が確認された。高2死亡。電車には寝られる。朝の踏切で私立高尾の16歳登校するため、父が車で駅へ送った後に悲劇幸手署によると、列車が杉戸高野台から幸手間を走行中、男性と衝突したという。列車の乗客、乗員に怪我はなかった。同署で詳しい事故原因を調べている。